メリカのカルチャー憧れて、アメリカのそのチョッパーっていうものに憧れて、それを雑誌で見た時にめちゃめちゃかっこいいなと、何これって衝撃あって、それが日本の方が作ってるっていうので、東北の宮城にお店構えてる人とかっていう、もうその衝撃がすごすぎて、もうそこだなっていう、その衝撃が全てだから、やっぱりそこに門叩いて、で雇えないって言われたら、その時また考えようと。とりあえずそこまではもうそこ入るためにいろんなことを自分で身につけて、そのプロの世界で働かせてもらおうっていうのがあったんで、だからまあ本当私からしたらもうレジェンドっていうか、この業界でやってて、それだけ憧れがあって思いがあったお店に働くっていうので、もうやっぱ20歳から動いてたから、自分でその時バイク1台作ってたから、作ったバイクで、まあ、私とその時の友人、まあ連れがいて、でまあ連れの一人にしか、俺はあそこでしか働かないっていうことは働きたくないんだっていう話してて、だったら気持ち伝えるために自分のバイクで、まあ、行くべきやし、もうそれが2月やったんですよね。めちゃめちゃ寒いじゃないですか。大阪でも寒いのに、東北はもう未知の世界やし、ただその寒い中に行くのがええんやと。僕の連れがね、それだからこそ気持ちが伝わるっていう、飲みながらそんな話になって、でそのつもりは最初なかったんですよ。春になって行こうとってなったけど、飲んでてこう夢語ってて話してる時に、いやいや冬やと、この寒い中自分の作ったバイクで走っていくのがええんやっていうことをそいつが言ってて、そうやなと、やっぱりそうだとってなって、そのお店さんにまず手紙出して、まあアナログなやり方やけど手紙出して、まあ、こういうものですと。それ1月で、今までこうやって働きたくてこういう準備してきました。で近いうちに行かさせていただきますっていう手紙書いて、2月の半ばで大阪スタートして、まあ、荷物いっぱい満載にして、でキャンプしながら関東過ぎて、で東北道乗った瞬間にもう寒さが別世界で、もうそれはもう予想以上だったんでね。で足はつる、感覚ないってなって、もう今度雪が降り出して路面が凍結で、高速を走るのももう怖すぎるってなってて、高速のパトロールの方が止まってくれて降りなさいとで誘導してもらって、インターまでついて行ってもらって降ろしてもらって、またそこでキャンプして、で次の日雪は止んだからまた高速乗って、結局宮城行くまでに4日かかったんですよね、もう寒さで。でお店に着いた時はもう霜焼けからもうすごくて、しかも着いた時間が8時やったんですよね。で社長もいなくて、でまた、まあ、後日こうでお会いすることができて、先月手紙出したものですと、で働かせていただきたいって話して、まあ、今思えばね、そのすごいいい迷惑なんですけど、自分で作ったそんなねわけわからんバイクで2月の寒い中にこんな走ってこられてまあそれで結局社長が、まあ、やってみるかっていう話で受け入れていただいて、で、まあ、それでまあ働かせていただくっていう話になって、走って、私がこう大阪から走ってきたっていうので、まあ会おうかっていうことですよね。常識的に。でも帰りはフェリー乗れと、フェリーがあることも知らへんかってで仙台から名古屋行きのフェリーが出てると、それに乗って帰れっていうこと言われて、あ、そういうのもあったんだっていうのを知って、
で帰りはフェリー乗って帰っていって、1ヶ月後に、軽トラックに荷物積んで、で宮城県に働きに行ったっていう感じです。いやもう丸9年ですね。修行することっていうことは人それぞれ考えが違うと思うんですけどね、変な話、そこまでいるんかっていうぐらい自分の中でも覚悟をしたものがあって、大阪で友達も仲間内もいっぱいできてて、そこを離れてあえて誰も知らない一人の世界に自分から身を置いて、それはもう覚悟があっていってるから、だから、楽しいことっていうのは求めてないんですよね。楽しいことを普通は楽しいことかもしれないけど、それを楽しみたくて言ってるわけじゃないから、だから辛いとも思わないんですよね。当たり前っていう、当たり前のことをしに行ってるだけで、結局は自分でいつかカスタムビルダーになるんだっていう思いがあって言ってる。だからその子に起きることっていうか、その辛さであったりいろんなことが、それは苦とも思わなかったし、当然お金もないし大変だったけど、ただ毎日は充実感でいっぱいでしたよね。お店で働かせていただいて、始まる時間の1時間前には行っていろいろやって、で働かせていただいて、業務時間が終わった後は今度家でもう家の中に自分のバイク入れて、ワンルームでしたけど、家の中でもうエンジンばらして、ミッションばらして、バーフかけて研磨してとか、もうそういうことだから、もう24時間もそうしたかったって求めていってるから、で家の中でもうばらして自分でいろいろ計測して測っていって、それを勤務時間外でやらせていただいたりとか、もう充実感でいっぱいですよね。カスタムビルダーとしてもう尊敬できる方、もうそれがもう一番かな、教えていただきたいっていうか、その人の元で見たかったから、そこに9年いるわけでしょ。厳しい世界かもしれないし、周りからしたら、いやそれを自分は当たり前のように身を置いてるわけだから、9年一緒にいて、やっぱその社長の姿を見てて、なんかカスタムビルダーとして日を追うごとに、年を重ねるごとにこう、私の思ってる以上にもすごいレベルも上がっていってて、私が全然ついていけるわけないんだけど、思ってる以上のこの速度で進んでいくから、それを肌で感じれたっていうか、一緒にいてそばでそこに携われたっていうのはもう財産ですよね。カスタムビルダーとしてチョッパーの世界で日本でやってきた方っていうのをそばに、私が9年いたけど、究極の空気感の中で、仕事やるから、全部が体が私も覚えていったから、ありがたかったですよね。だから結局それが今に生きてるから、経験値ですね。当然私とは違うのは当たり前だけど、一台バイク作るにあたってのスピードの速さがここに反映されてるなっていう。あとはだから感性ですよね。社長の中でのその感性、それをバイクにこう落とし込んで一台作っていく。そこに私がついていけるわけもないし、そこについていこうっていう考えでイメージしているけど、もう分かるもんでもないぐらいのやっぱり感性があるんですよね。だからそれは多分数をこなしてきたとか、
見てきたっていうものがそのまんま出てるんじゃないかなっていうのがあって、その時は不安でしかないですよね。起業する、こうやって開業するにあたってはカスタムビルダーでいるんだっていうことをもう常に思ってやってました。